3連勝のゲーム振り返っていきましょう。今日は先発が松本でした。その立ち上がりから素晴らしいピッチングをご覧いただきます。自信のまっすぐですね、これがね。そうですね、はい、素晴らしいボールです。はい、そして2アウトランナー1塁となったんですが、このワンボールをライトフライにとって立ち上がりゼロのスタートということになりました。この自信のあらで笑顔ですね。そしてバーヘーゲンもこちらのホームをいいスタートを取ってます。わずかに1勝だったんですが、ノーアウトランナー1塁から高林がしかしこれは完璧に盗んだ盗塁になります。早すぎる、早すぎる。これが18個目の盗塁。ワンアウトランナー2塁という状況を作ります。ただ森の当たり、これはボール動かされました。センターフライ、これは2アウト。中村武也の当たりはショートゴロ、ボールを動かすというところでバンヘーゲンもいいスタートを切りました。投手戦の様相でスタートしましたからね、はい、これはね。そして4回先に点を取ったのはこのファイターズ、これは西川のうまいバッティングでした。やはり強く振ってますね。振ってますね、はい、これが第3号のソロホームラン。本人は5回、ただいまというホームランですというね、ということで1対0とファイターズが1点を先制。さらに2アウトランナー2塁1塁という状況だったんですが、太田、これがサードゴロ、その後は追加点は許さずということで、松本の方は1失点でこの4回しのぎました。そしてバーヘイゲンですが、4回なかなかこれは打てないぞって雰囲気のピッチングになりましたね。そうですね、はい、このままロースコアでいっちゃうのかなっていう展開でしたけど、そうですね、このバーヘイゲンのナイスピッチが続いています。そして5回です。ワンアウト1塁という状況でこの杉谷の当たり、これですね、ライト使います、はい、そして清水が戻りきれずにダブルプレーになりました。これが流れを変えたんじゃないかと、はい、一つのプレーになりました。その裏です、ワンアウトノーアウトランナー2塁1塁はフォアボールランナー2人、このスパンデンバー、まあみんな粘ってこの形で3人で3点を取って、打った瞬間の音がすごいですよね、はい、第2号のスリーランホームラン3対、ただこれで終わらなかったんです。ワンアウトランナー満塁、そして栗山拓実、これが通算1950本ものヒット、これがタイムリーになりました。さらにこの後です、守備の乱れ、ね、はい、清水がこうやってオーバーランしたランナーを追いついている間に源田がホームに入ってくるということで、この1点が大きかったですね。これはちょっともったいないプレーですよね、はいはい、5対1と4点リードになりました。栗山拓実は1950安打、2000本にあと50本。そして松本6回、このプレーも大きいんですね。こういうバックに守られながらいいプレーがありました。2アウトランナーなおも2塁1塁というところで、この力でいったマッスル、相当まっすぐが出たら自信を持って投げ込んだと。そうですね、はい、そして7回のマウンド、ワンアウトランナー3塁2塁のピンチ、あーこれは杉谷三振、平沼三振、まあ、7回115球8安打9奪三振1失点、はい、絶対にマウンドから降りたくないっていうのが伝わりました、ね、伝わりましたね、ファイターズ4人目の谷川から8回裏、ノーアウトランナー1塁で山川、これがタイムリーツーベースになりました。6回戦また5点リードに変わってます。さらにウーネンティ、これがチャージした太田だったんですがタイムリーツーベース、7対1。さらにワンアウトランナー2塁、9番のアイコン、これがタイムリーツーベースということで、山川からこの回タイムリーツーベース3本、8対1とリードを広げてゲームしっかりと取ったライオンズ8対1で勝ちました。